皆さんこんにちは。岡田さん、東京国際空港羽田空港の第1ターミナルに来ております。羽田空港第1ターミナルということで、 JAL グループだったりスカイマークの国内線が、利用するターミナルになります。で、本日ですね、羽田空港にいるということで、今から、ね、飛行機乗っていきます。今回行く先なんですが、羽田空港の南ウィングからの出発ということで、中国、四国、九州、沖縄方面のフライトを利用します。今回は九州ですね、鹿児島県の鹿児島空港に JAL を使って向かいます。で、今回利用する機材なんですけども、ボーイング767のダッシュ 300ER になります。で、今回の機材に関しては国際線使用機材の767なんですよね。国際線使用機の767ということで、767に関してはビジネスクラスとエコノミー2クラスあります。で、その国際線機材が国内線に使われるということで、ビジネスクラスがクラス J になっていて、エコノミーが普通席という扱いになります。で、今回なんですけども、クラス J の方に、ね、アップグレードしました。なので、ボーイング767の国際線使用機のクラス J なんで、フルフラットシートのビジネスですね。スカイスイートシリーズのスカイスイート2って呼ばれる座席になるんですけども、久しぶりに今回ね、こちら使って鹿児島までだいたい2時間、まあそこそこ長いですよね、のフライトになります。よろしくお願いします。羽田空港第1ターミナル、ターミナル内南ウィングの方に入っております。本日平日なんですけども、結構混んでますね。今の時間がもう午後18時半過ぎということで、まあ、国内線の最終便の時間というのが、まあ、そろそろ近づいてきてるわけです。で、こちらにフライトスケジュールがずらっと出てるんですが、今回は何時だったっけ、19時15分発とかなんで、こっちか、こちらの南ウィングの方ですね、19時15分発、下から3、4、5、6個目の鹿児島行き、日本航空655便になります。で、今回条件付き運航なんですよね。鹿児島空港周辺天気悪いということで、羽田に引き返す可能性があるという、ちょっとあまりね、見たくないような文言も書かれています。で、この鹿児島線なんですけども、普段767、国内線使用機の767が入るときはファーストクラスの設定あったりします。珍しいんですよ、羽田、鹿児島路線に関してはファーストクラスの設定もね、しっかりある路線で、以前ね、767でファーストクラスで、鹿児島行きましたね。はい、他にね、ファーストクラス路線があるのは羽田からだと、千歳、大阪、那覇で、福岡で、鹿児島と、あと広島なんですよね。こちらの路線でファーストクラスを展開してるんですけども、まあ、つまりそのファーストクラスを設定するだけの、まあ、需要もあるということで、羽田鹿児島線は、まあ、結構ドル箱路線になるのかなと思います。まあ、羽田福岡だとね、また飛行機と新幹線を使う人も多少いたりすると思うんだけども、羽田から東京から鹿児島に行くんだったらね、基本的にもうみんな飛行機一択ですよね。はい、東京から鹿児島も新幹線で行くぞって方はね、ぜひちょっとコメント欄で教えてください。一般レーンはかなり混んでるんですが、ステータス持ってる人は安心してください。基本的に空いてます。はい、手前がファーストクラス用、奥が JGC 用ということで、エメラルドの人は手前、サファイアの人は奥となります。で、今回なんですけども、もうあんま時間ないんですよね。今18時40分で19時15分発なんで、サクッと保安検査抜けて制限エリアの中に入ります。保安検査抜けて制限エリアの中に入りました。あんま時間ないんですけども、ちょっと桜ラウンジ寄ります。で、ちょっと今、ね、こっち北ウィングの方にいるんですよね。あの南ウィングからの出発でも別に北ウィングに来ても問題はありません。中で繋がってるんでね、こっちのラウンジの方が広いんで、僕は北ウィングの方がおすすめです。はい、ちょっとだけ寄りましょうか。もうのんびりする時間はね、あんまないんですけども、ラウンジの中入りました。こんな感じで今の時間帯はそんなに混んでいないですね。ちなみに北ウィングの方は主に北海道、東北、北陸、東海、近畿方面のフライト仕様になります。それ以外のフライトは南ウィングからの出発です。まあ、こういうね、お一人様向けの座席とかも用意してくれてるし、人目につきにくい仮眠スペース、こういったのもね、あります。もちろん、まあ携帯電話スペースとかもあるし、トイレとかもね、あります。まあ、桜ラウンジなんでドリンク程度の提供ですね。搭乗開始が19時、あと5分なんで、今からゲートに向かいます。まあ、鹿児島空港まで1時間55分、2時間かかるんで、下手なあれですよね、東京から韓国とかよりもフライト時間長いんじゃないかな。まあまあ変わらんか、韓国線と同じぐらいですね。いや、東京から九州飛行機でも結構遠く感じます。ゲート前にやってきました。今回利用する飛行機がこちらです。日本航空ボーイング767のダッシュ 300ER 国際線機材になります。JAL はですね、767結構今でも国際線でバンバン使っていて、まあ、東京から東南アジア路線とかでも使われてるし、中国路線とか韓国路線とか、最長だとバンクーバー線もまだ767で確か飛ばしますよね。
そう、ANA はね結構767も国際線からはだいぶ退いてきてるんだけど、 JAL はねまだまだ現役でバリバリ国際線でも飛んでるし、もちろん国内線でも飛んでます。国際線機材の場合はクラス J と普通席の2クラス、国内線の機材の場合はファーストクラス、クラス J、普通席、あと国内線使用機でもファーストクラスがない767もありますね。クラス J と普通席だけのやつ。今回は国際線機材で、クラス J がスカイスイート2になります。フルフラットシートで767人しかないね、スカイスイートシリーズ。で、普通席は通常のエコノミークラスとなるわけですね。鹿児島線に関しては、クラス J 普通席からプラス2000円でアップグレードすることができるので、まあ、2時間ぐらいの路線ということで2000円は結構安いんじゃないかなと思います。まあ、一昔前まではね、一律全路線プラス1000円だったわけで、もっと安かったんですけども、今はね、値上げしてしまいました。今現在事前改札を行っているところですね。19時ボーディング開始ということで、もう間もなくボーディング開始です。日本航空655便の鹿児島行き、クラス J は合計、24席かなありますね。121の座席配置 で今回は一番後ろ6番のキング席、K 席窓側ですね、こちらをね押さえています。結構ね、鹿児島線ファーストクラス設定もね、国内線機材の場合あるわけですけども、穴場路線で割とね取りやすいですよ座席。機内入りました。こちら後ろエコノミーですね。767のエコノミーということで232の座席配置になります。で、今回僕はクラス J ということでビジネスクラスシートになります。ビジネスクラスはフルフラットタイプのスカイスイート2と呼ばれる座席ですね。まあ、後ほど上空行ってからいろいろ紹介しますけども、まあ、こんな感じで1プラス2プラス1のシート配置になります。ちなみになんですけども、 JAL はね、国際線機材国内線で使用される場合、もうこういったエンターテインメント一切使いません。フライトマップとか表示させることもできないですし、もちろん映画とかね、そういった国際線で楽しめるようなこと何もできないようになってます。映画とかって権利の問題があるんで、国内線用と国際線用でいろいろと違うんですよね、プログラムが。はい、ということで、まあ、今回モニターも真っ暗な状態でいくことになるんですけども、まあいいですね。まあ、787とかのスカイスイート1とかスカイスイート3と比べてモニターはね結構小さめになってますね。で、安全の処理767で、これね、スカイスイート2って呼ばれる座席で、まあ今ね、英和製350-1000のビジネスもデビューしたわけで、まあ、このスカイスイート2に関しては2世代前のビジネスクラスシートになるかな、767にしか付いていない座席なんで結構珍しいですよ。日本航空のスカイスイートシリーズです。もう僕は、ね、一番好きなのがスカイスイート3で、まあ、その次がこのスカイ、あ、ごめんなさい、一番好きなのがスカイスイート1 でその次がこのスカイスイート2ですね。まあ、一応全席に通路にアクセスすることができるような仕様の座席になっています。まあ、あのコンセントとかに関してはね、ここ前についてるんですよ。ちょっと使いにくい場所にあるかな、これは正直ね。やっぱ横とかにつけてくれた方が使いやすいですよね。でここにコントローラーというのは集約されているので、まあ、後ほどねリクライニングを倒したりするときはここのボタン一つでフルフラットにできます。あとはマガジンラックの下に紙ポケットとかもねついてますね。まあ、足音に関しては十分広々しているので、まあ、これだったらねバンクーバー線とかでも使われている767ですけども全然余裕です。ちなみにここ収納スペースがついてますね。はい、こんな感じで、結構いいね。普段多分ヘッドホンとか入れられてる場所だと思います。搭乗はほぼ完了したかな。クラス J はね10人ぐらいしか乗ってないですね。半分以下の搭乗率、普通席はかなりお客さん乗ってます。あ、ちなみになんですけども、これモニターも使えないですし、あと国内線機内 Wi-Fi ですね、こちらに関しても使うことはできません。 777-300ER の国際線機材が国内線に入るときはなんかちょっと詰める、Wi-Fi もね使えるようになったみたいです。767の場合はねそういったことはできないなってます。まあ、2時間ぐらいね Wi-Fi なくても我慢しろということですね。ちょっとですね、窓枠の話したいんですけども、あの奥見てほしいんですけどもね、基本的に1列で2つの窓ビジネスクラスは使うことになるんだけど、6列目に関してはね反対側もそうなんですけども、窓1枚になってますね。まあ、これは機体の構造上仕方ないということなんですけども、なのでちょっと損した気分にはなりますね。僕の方もそうです。こんな感じで窓はね2枚あって、後ろの窓は使えるんで、まあ、外の景色は見えるんですけども、ちょっと横がね壁になってると
やっぱ多少の圧迫感というのはあります。なので基本的には6列目あんまおすすめしないかな。1列目から5列目がおすすめです。あとはスタッカード配列になってるんで、前の5列目とか見てほしいんですけども、5列目はね、窓側にサイドテーブルが来るようになってるんですよね。皆様、今日もワンワンダーライアンスメンバー日本航空をご利用くださいましてありがとうございます。この便は日本航空655便でございます。あいにく悪天候のため鹿児島空港に着陸できない場合には、羽田空港に東京国際空港羽田に引き返してくることもございます。どうぞご了承ください。機長は鈴木、私は客室を担当いたします岩佐でございます。ご搭乗ありがとうございます。 Welcome on board。 安全について説明しますので必ずご覧ください。Please watch this safety video and familiarize yourself with the safety instructions. 荷物は近くの収納場所に入れます。 All baggage must be stowed in the nearest storage. 非常口や通路に置くことはできません。 Do not place baggage. 安全ビデオはね、ちゃんと映すことできるんですよね。シートベルトはしっかりと締めます。Fasten your seat belt securely. ちなみにこの真ん中の席に関しては奇数だと若干カップル席にはなってますけど離れる形ですね。揺れに備え常に着用。いや一緒か、どっちもあんま変わんないな、うん、ちょっと本当特殊な作りですよね。機内は19時18分プッシュバック開始です。隣に止まってんのはエアバス A350 ですね。国内線仕様の A350 です。救命胴衣は座席下または横にあります。今から滑走路に向かうんですが、本日夜間の離陸ということで機内の照明暗くなります。767はね、結構古めの機材ですからね、エンジン音とかもかなりうるさいんですけども、まあでもその分僕は結構好きです。767の豪快なエンジンを聞くとね、ああ飛行機に乗ってんなーって感じが強くするんですよね。モニターはあるけどモニターは使えないのでちょっと寂しい感じはあるよね。照明の消え方もね、787とかだとなんか段階的にわーっと暗くなっていくんだけど、767だと普通に家の部屋の電気消すみたいな感じでプツンと切れますね。すると大きくね右に旋回しながら西日本を目指します。あまりね乗る機会もないこのスカイスイート2の続きなんでちょっといろいろと見ておこうと思うんですが、スカイスイート1とかスカイスイート3だとね、この足元のところにオットマン
みたいなのがついてるんですよね。なので普通の座席の状態にしてる時とかでも足伸ばしてね上に上げることができるんだけども、スカイスイート2に関してはシートがねそんなに高さないんですよ。なのでこのオットマンとかがテーブルとかもあるしね、テーブルとかってここの隙間埋められてるんでオットマンないですね。なので単純に今足をまあこう伸ばすことはできるんですけど、靴類で足をどっかに乗せたりとかそういったことはねできないような座席になってます。でちょっとこれに関してはね実際乗ってみないと分かんないんだけど、かなり座席自体はね小ぶりな感じ、もう少し高さがあってもねいいのかなと思うんだけど、ヘッドレストのところとか見てもらったら分かる通り飛び出てるじゃないですか上に。もうちょっとこの壁がね上の方にあれば、よかったのになとは思いますね。まあそれぐらいかな。まあこれでまあバンクーバー線とかだと、行きは9時間帰りは10時間ぐらいのフライトになるわけですけども、まあ、もちろん全然快適です。フルフラットにはなるんでね、快適なんだけどもやっぱスカイスイート1とかと比べるとちょっとねっていう感じのシートではありますね。横幅もなんか若干狭い気がする、はい、ということでベルトサインは消えました。テーブルに関してはさっきから何度か触れてますけども前から引き出す形になります。はい、まあ、こんな感じで引っ張り出せますね。あ、かなり小さめのテーブル。このスカイスイートと久しぶりに乗ってるんだけど、あ、テーブルこんな小さかったっけ。この安全のしおりを横に置くとこんな感じですね。まあ、もちろんパソコンとかで作業はできるぐらいの広さはあるけど結構小さめですね、はい、こんな感じになります。これ機内食食べるのちょっとつらない。テーブルクロス引いてもうこの上にね食事するわけですけども結構テーブル小さいですね。実は国内線ということでですねドリンクサービスがあるぐらいです。そういや昔ねクラス J 専用のドリンクオリジナルドリンク野菜ジュースとかあったんだけどなくなったもんね。さらに昔に行くとクラス J は一部運用では茶菓子の提供とかもありましたよね。まあ全然ドリンクだけでいいです、はい。まあでもやっぱりねこのスカイスイートシリーズの座席に乗ってるということは、まあ、一番はこのリクライニング、そしてフルフラットポジションにすることですよね。フルフラットポジションにしたんですがまあこんな感じですね。足元もちろん180度になって寝ることはできます。ただですねやっぱりね横幅がかなり狭くて足元のところの可動範囲もね全然ないな。まあ縦の長さはね、まあ、身長170センチの僕だと何の問題もないんですけども、これ高身長の人とか多分結構きついと思うし、あとね僕どっちかというと痩せ型なんで問題ないですけども痩せ型の僕であってもちょっと寝返りとか打つの厳しいですねっていうぐらい横幅狭いです。あ、こんな狭かったっけスカイスイート2。なんかちょっとスカイスイート3を思い出すな。スカイスイート3はこの座席が斜めになってヘリンボーン型になったって感じかな。やっぱスカイスイートシリーズはスカイスイート1が最強です。以上フルフラットの状態にしたスカイスイート2の座席でした。今回のケジャーに関しては Wi-Fi も特に使えずすることもないんでね、まだあと1時間少々ありますからちょっとだけ寝ようと思います、はい。まあ、今寝るとね夜寝れないじゃねえかってなるかもしれないけどせっかくですしね、はい、そんな感じです。あれだねこれ横ねめっちゃ開けてる。こんな感じでなのであんまりねプライベート感っていうのはないかもしれないね。このサイドテーブルのところにも
ね、通路側に壁があればかなり包まれた感じになるんだけども、まあでもそれしちゃうと今度は逆に圧迫感も出てくるのかな。難しいよね座席って。本当にベストな感じの座席っていうのはなかなかない気がするね。 ANA のザルームのビジネスとか逆にちょっとやりすぎた感まであるもんね、すごすぎて。まあ、最近のトレンドはもう扉付きの完全個室のビジネスですから、まあこのフルフラットシートのスカイスイートシリーズっていうのも、まあ、一つ前の世代のやつになっちゃいますね。まあでもね、国内線で追加で2000円でねこれ乗れるっていうのは超安いと思いますよ。ただいま21時なんですけども、着陸態勢に入りました。眼下には鹿児島の街も見えておりますが、本間もなく着陸です。767ってねそんなエンジン大きくないんだけど、こんだけ音出して力もありますからね。着陸できそうですかね。これね着陸できずに羽田に戻ると羽田着くの多分11時前とかになるんですよね。そのいろんな意味でしんどいじゃないですか。それはね振り替え便ももちろんないですし、で天候不良の場合の欠航とかは基本的にまあ自己負担とかに、ね、まあそう言いつつもなんやかんやね振り替えは無料でできたりとかそういったところはあるんですけど、まあ、多分ホテルの用意とかは自分でやらないといけないと思うので、普通に着陸してほしいですね。なんか出力を上げたり下げたりして真っ暗。え？海の上出たのかな？あ、そんなことないわ、全然。単純に空港が近かっただけです。隣には JA が止まっていて、奥はソラシドエア、その奥 ANA スカイマークが止まってますね。まあ、鹿児島空港はかなり需要のある空港なんで、 JAL はね桜ラウンジとかもあります。以前ね羽田鹿児島のファーストクラスの動画上げてるんでね、もしよかったら見てみてください。かなりの長距離路線で穴場でね結構空いてること多いのでおすすめです。業務連絡です。菊池乗務員はドアボードマニュアルに変更し
飛行機降機しました。鹿児島空港ってこんなんでしたっけ。だからめちゃくちゃ綺麗になってません。で、到着と出発の動線が同じみたいなんで、伊丹空港とか、まあ、それこそ羽田空港の JAL のターミナルですね、第一ターミナルとかと同じような作りになってます。このまま到着口の方に進んでいくという形ですね。で、まあ、今回乗った飛行機が767ということで目の前に止まってるんですが、もう今日の、ね、運航はないですね。また明日朝一の羽田行きとしてこの飛行機は東京に戻ることになります。お疲れ様でした。今回預け荷物ないんでね、サクッと外の方に出てきております。見てあれ、めちゃくちゃ古いなんか標識、ハイジャック防止のためここからは中へは入れませんと書いてますね。なかなかこういうハイジャックっていうね文字を空港で見ないよね、最近は。はい、でこんな感じで東京、沖縄、東京、松山、大阪、大阪、神戸となってます。やっぱ東京大阪便かなり多いですからね、鹿児島空港に関しては。 あと神戸空港もある、まあ、神戸も実際は大阪と同じ括りにされますね。外出ましたけども、めちゃくちゃ匂いがいい、なんかの空気の匂いが好きです。こんなんもうね、実際来ないと分かんないんですけども、結構ね、鹿児島の市街地からはめっちゃ離れた場所にあるんですよ。今からバスに乗って40分ぐらいかかります、鹿児島中央駅の方までね。で、列車はもちろん鹿児島空港には乗り入れていないということで、基本的にバスかタクシーでの移動になりますね。で、あそこ右なんですけども、今もやってないけど、日中時間帯とかは足湯あります、砂の祭典、まあ、先月エジプト行きましたけども、エジプトも砂の国ですけどもね、鹿児島とか鳥取とかもなんか砂のイメージは結構ありますね。それこそ指宿とか行くと砂蒸し風呂とかあったりしますからね。はい、ということで、今回はですね、動画はこの辺で終わろうかなと思います。だいたい飛行機の時間に合わせて鹿児島中央に行くバス運行してくれてるんでね、まあ、こちらのバスに乗って移動という形になります。で、まあ、今回なんですけども、日本航空のボーイング767国際線使用機にて、東京から鹿児島までやってきましたけども、やっぱあのクラス J シートめちゃくちゃ快適です。国内線たったの追加2000円でね、2時間乗れるわけですから、本当おすすめですね。で、まあ、何回も言ってると思いますが、鹿児島線は結構穴場なんでクラス J とか空いてることが多い。で、まあ、国内線機材が使われる場合はファーストクラスの設定もねあったりするんですけども、ファーストクラスも比較的他の路線と比べて取りやすいのでね、ぜひ、トライしてみてください。はい、ということで本日の動画で、ね、この辺で終わりたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。